ました。からも右は何やろ。ピカチュウ。ピカチュウな。楽しいですか？森。すごいな。これ降りるの？キュルキュル。大丈夫？ありがとう。あ、だいぶ寒い、こっち側。寒いですよって。見える？あれだ。なるほど。すごいすごい。それ止まってきた。
れたね。長旅。お風呂沸いた？あ、沸いた。湧いた湧いた。乗る？おいで。帰ってきた。馬刺し食べる？お留守番する？どっち？食べ行く？あれ？